助かる。それ声がちょっと嫌な。それが。君の瞳に。それが。レモリューさんやめてください、海ホタルが。テンションが初、初だ。初海ホタルだ。初海ホタルはちょっと。テンション上がっちゃうの。それはゴージャスさんもやります。さあ、海ホタル。海ホタルだ。海ホタル。まあ嘘つけって言われてもしょうがない背景ではあるんだけど、海ホタルの背景か、フードコートっぽいもん。こっち側がね、そう、はい、めちゃめちゃ大しけ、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 まあ他の嵐だというはいお客さんもいるんでね。いや俺初めてだからさ、ああ言ってたね、海ホタル、うん、めっちゃ楽しいもんな。テンション上がってるやん。テンション上がってる。さっきあの展望台行ったじゃん。行ったね。5階上な、上がってって。あれな。天気良かったらな、最高だったらな、天気良かったら天気良かったら最高よ、それを天気悪くてもこのテンション上がっちゃうから、ね、上がっちゃう。海ホタルといえばとかサービスエリアサービスエリア結構すごいいっぱいあるね、うん、うん、そうそうそう、めっちゃホタルうまそう、めっちゃいいかい、もう最高だぜ、うん、最高だぜ。これ多分セットじゃないもんね、全員。あ、そうだよ、そうだよ。あ、各々そうだよね。当たり前にのはちゃんと汁物と飯物あるけど、あんちゃんと飯物ね、ラーメンだから、ラーメン、汁物じゃない、汁物、まあ、汁物、まあ、汁と加味しましょう、はい、貝汁と肉、汁物と、まあ、海鮮の、次、高いは汁物とお肉、あ、アサリ、これアサリ、貝汁、アサリはね、そうですね、ここのなんかいいらしいよ、アサリをしてます。大丈夫ですか、はい、いただきます。海ホタルだっていう、海ホタル、海ホタルありがとう、アサリ、肉、カルビ丼みたいな、牛牛丼みたいな、牛牛丼、うめえ、うめえ、その優しいスープが、これも海、アサリのラーメンと海鮮、そう、海鮮もね、いいね、海の上ですか、もう覚えてない、海ホタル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 はでも入ってないもんね、多分ね。入ってない。これ僕あるぞ。金目鯛、炙り金目鯛、いやそれもそうだな。塩ラーメン。いいね。とあとしらす丼。しらす丼もうまかった。はい、いただきたい。はい。やっぱあの揚げ物入ってますんで。そうなんだよね。珍しいよね。ちょこっと入れて。なんだっけそれ、なんとかフライみたいな。サンガフライとか書いてあるから。何それサンガフライ。サンガ。わかんない。知らないです。あの迷宮兄弟が使ってたやつじゃない。サンガ。サンガじゃん。フガ。うん。でも絶対なんか中からアサリとか出てきそうな気がする。あ、出てきちゃうじゃん、これ。いただきます。うわ、肉。うまっ。例によって僕は普通にあの、アイスの実。はい。クリミア。アイスだ。クリミアだった。クリミアです。いいやつ。はい。うん。あ、うまっ、おいしい。本当。めちゃくちゃうまそうよな。うん。うん、めっちゃまミスジと、なんだろう、さ、牛、えすごい、ミスジがステーキ、もうほんとなんかカローストビーフみたいな、肉も強いか、うん、うまそうではあるんだよな、めちゃくちゃうまいよ、マジで。うまい。でもこの量が、まあね、とかもいろいろあるから、でも意外と普通になんかいっぱい楽しめる。お疲れ様。うん、うまっ。そのサービスエリアの中で一番うまいかも。あ、いいね、すごい、ね、充実してるよね、やっぱね、この僕の感覚か、うん、ゴーゴーカレーもあるけど、なんかゴーゴーカレーも海ホタルやトッピングみたいなのある、うん、あ、そうなんだ、なんかさ、ここ限定のみたいな、へえ、ちょっと変わってるぞ、うん、うん、やっぱ海苔がたっぷり入ってる、海鮮の感じがいいね、うまい、麺先にちょっと、うん、汁にしよう、スープ汁物に、うん、喧嘩しました、うん、海ホタルな、小学校の時の方が来てたな、なんか本当、うん、キーホルダーとか持ってるもん、あの海ホタルで、そんなベタなんだね、こっちの人は、うん、うん、なんか旅行の帰りとか家族旅行の帰りみたいな、だから行きで海ホタルの命持てなかったの、出なかった、行きじゃないの、帰りがいいよな、うん、行
雪だったら天気良かったんだな。いや、いやでも俺はもっと雨降ったよ、うん、雪すごかったね。うん、雪はまあ結構記録的豪雨、うん、まあ、関東地方でよかったね。うん、我慢できねえわ。うん。あ、待って。かあ。あれ。うま。いかつい丼だな。なんかみんな、なんならさ、食べれるかなみたいなさ、うん、不安ちょっと抱えたよ。うん、ちょっと今日結構さっきまでやってたことがハードだったから、うん、運動がね、体しんどいから食欲ねえよみたいな、うん、みんな二つ頼んでたし、ちゃんと腹減ったのに俺も言ってたけど、うん、なんか一個じゃなんか収まらんかったな。うん、何と何にしようかな。うん、1個でなんか縛る選択肢なかったもんね。うん、うますぎる汁が。いや。かけちゃう。すげえ数入ってんなやっぱ。いや、貝の数すごいよ。貝の数すごいよ。たっぷりな。サービスも。多すぎ。うまい。多すぎて草、多すぎて草生えそうで、海の上なのに海の上なのに草生えるわ。大海原かな、やば、海原、うん、原っぱの字入ってる。海の上なのに草生えた件についてついてすげえ、めっちゃ贅沢だ。そんな場大好きすぎる、全部口に運ぶのが全部大好きですね。まあ、うん、うまそうだな。よっしゃ、全部出せた最高、こっからお前、うん、乱獲じゃん、嘘もう、乱獲ちょっと、網取ってやったらもうすぐ大量よ、うん、うわ、潮干狩りだったら止められる量、うん、もうそれ以上は、うん、やばっ、うめえ、うまい、やば、うまっ、うん、見事に素晴らしいな、大変、うん、なんかゲーセンとかもあるしさ、すごいね。あと海ホタル見れたよね。見れなかったっけ、なんか見れた気がするんだけど、海ホタルを、だから海ホタルって、え、海ホタル実在するんだよ、いんの、え、あれじゃないの、あのクリオネ的なやつじゃなかったっけ、ホタルイカとかだってまだ違うってこと、もっとちっちゃい、うん、なんか、なんか見れたような気がするんだよ、海ホタルっているんだ、本当に。そうゾウガだと思ってたってこと、うん、なんかこのココナシーツの名前が海ホタルかなと思った。じゃあ探しに来よう、あるかな、海ホタル、あると思うんだけど、その辺海に潜ぐらいでまずプランクトンみたいな、あ、そう、なんかね、まあ、そうそうそう、お前クリオネみたいな、何か、ほんとにそうなんだ、すごいちっちゃいと、じゃあまた今度はな、海ホタル狩り行くか、今度、うん、食えんのかな、あ、うめえ、うん、あ、おっきい食うよ、出ちゃうな、マジうまい、うん、あ、こう
本当はね、多分もっと高いところから取れたらよかったんだけど、全部この仏壇の容器みたいなさ、うん、底上げがあって美味しそうなところはね、見えなかった逆に良かったんですよ、逆に俺はもう綺麗には食べてない本能の、うんうん、重くむくままにね、うん、俺も肉ほぼないから今勉強から食ってます。確かにもうなんかタレの匂いっていうか肉の匂いすごいな、うん、これタレがねすごい米進む。なんか炙ってたのよ上から。あ、いいね、網焼きプラス炙りみたいな。運んでるんだ、うん、うまっ。でもやっぱ人いるな、平日でも。平日の人気はね、やっぱもう言うすぎ、うん、こんな天気悪くてもいるんだな、やっぱ。だってバス出てるんでしょ、これ、うん、なんかシャトルバスあるよね、うん、ここに来るための、うん、うん、うん、やっぱ気分いいからな、ここ海の上気持ちいいもんね、うん、ああ、うめえ、うまい、落ち着く。海いただいてます、うん、いてるんだ、上で落ち着くって感想としてあってる、うん、落ち着く強く飲むとね、うん、美味しくなかったら荒ぶる。荒ぶる、そうか、すごく美味しい、うん、残りの貝の残弾数見せてやろうか。残弾数ずっと貝食べてるけど、うん、めっちゃある、大量に。まだ全然ある。うわ、めっちゃあんな、贅沢は。別にセーブしないで、それでしょ。セーブしないで、これスタート。これでも文句言わないで、また、うん、うん、あ、めえ、いやー、うまかった。アサリの、うん、このだけ入ったからね、すごい、姉さんも、うん、潮干狩りのあれ場所なかったっけ。あのその辺あるよね。そういうことホテル三日月とかっていうのもあったもんね、潮干狩り会場みたいな、うん、確かに、あの下とか。見えないか、さっき見えたんだよ。見たとき？あれ見えない、あれなんかあの本当海のさ、うん、ヘリみたいなところにさ、あった、竜宮城っぽい、マジで館みたいな、あれ違うのかな。いや、でもすぐそこよ、ね、あの竜宮城から赤ラインは見える。見えるよね、うん、確かさっき見えたんだよ、あの矢島里さん行ったところね俺らが行ったやつを見て彼女と行っためちゃくちゃおもろいな、うん、あそこ行ってたじゃん、そう、彼女ですかって言ったら誰も気にしないよし、うん、まあ、1周目しか見せられないのがちょっと残念ですけど、まあ、まあ、2週3週と僕たちは2週目で2週3週と行くんですか。あ、そうなんですね、さすが。いいよ、じゃあ、はい、第1週目、はい、ありがとうございました。ごちそうさまでした。